気合いだ。度胸が軽いと強そうだ。あの位置、俺たちが見えてやがる。メガネだから。そうなの、死ぬわけないだろ。どうだ、いやいや、無理しないで。攻撃フェアリーザー、ラクラン、ケンジャン、襲撃、一刀両断、爆炎剣、発揮、記憶を打旋風陣、終わらせる、来たれ陣内、全てで圧を立ち切る危険絶身陣雷だ。魔導を捨てたり真理をその手に魔導を逆らう、チャレン一戦、炎よ燃え上がれ、アフレンスタッフ出なさい。さあ、爆炎剣、断ち切れ、熱波旋風陣、熱波旋風陣、魔法を解く、チフレッシュ、さあ爆炎剣、発揮、炎よ燃え上がれ、一気に畳みかける、はい、でも溺れ死因側を出なさい。さあ一気に一戦、誰かグレーは周りで、さあ焼き払う、レギュラーは無理だ。
ついぞ。体力に気を使え。いやはや見えない敵だらけ。厄介な世界ですね。あなたは？これは申し遅れました。私はジェイド・カーティス。俺はスレイって言います。ジェイドさんは見えているのですね。私たちやヒョウマンは。ええ、たとえ不可視でも空間構成素子には何らかの影響を及ぼしているはず。その揺らぎを検出、視覚化するようメガネに細工をしてみたのですが。マジでメガネが理由だったか。とかだったら面白いですね。じゃあなぜ見えてるんだ。それに声まで。さあ、こいつミボの苦手なタイプのようね。エドナと同じだ。まあおふざけはそのくらいにして、そろそろ私が元の世界へ戻る方法を教えていただきましょうか。別の世界から来たっていうのか。はい、何らかの力が時空に干渉して私たちをこの世界に引きずり込んだようです。詳しく調べないと何とも言えませんが、この遺跡が発する力場が原因なのは間違いなさそうですね。まったく迷惑な話です。ですが私たちもどうしたらいいか。おや、あなた方も知らないというのですか。これは困りましたね。うん、やはり力の発生源を叩くしかありませんか。力の発生源、領域のことか。それをそう呼んでいるならそうなりますね。しかし強力な領域は複数あるようです。となるとあのお嬢さんの方が元凶に当たってしまうかもしれませんね。え？いえ、こちらの話です。では私はこれで。なんだあれ。別の世界なんて信じられないよね。ロゼちゃん、それをここで言う？それもそっか。甘いものが美味しいですわね。今のメガネ男はなしとは反対だな。え？その心は？煮ても焼いても揚げても食えない。なるほど。
分美味しくできたはず。まあ普通ね。これで仕上げだ。加護を与えたらどんな感じになるのかな。そうだな、僕ならやはり学業成就だろうな。ライラは家内安全かな。そうですよね。ほら縁結びかな。もちろんいい女と俺様ね。私は無病息災かしら。え、意外。そうでもないわ。今まで何度も雷に直撃されたり、レイホルクの頂上から転げ落ちたり、土砂崩れに巻き込まれたり、タンスの角に足の小指をぶつけたり、喉に魚の小骨が引っかかったりしたけど、こうして無事でいるもの。すげえ！一部すごくないけど大筋すごい。エドナって運がいいんだな。不思議なほどにね。だからドラゴンになったお兄ちゃんの近くにいても死ななかった。ああ偶然ってわけじゃないかもだがな。ちょっとみんな集まって。どうしたんだ。こんなものを見つけたの。手紙ですか。一筆啓上、迷惑の時は来たれり、何時らの力量を測りたく候、火の試練神殿イグレイン最深部まで来られたし、逃げても攻めはせぬ、ウヌラが打弱と判断するのみ。なんじゃこりゃ。呼び出しだ、火の試練神殿に来いって。あからさまに喧嘩売ってやがんな。誰なんだ相手は。気になるわね、迷惑の時っていうのが。珍しいじゃないか、女の勘かもね。分かった、行ってみよう。